ブレゴボ市役所ブレゴボは、ブルガリア北西部の町、及び、それを中心とした基礎自治体。ビディン州に属する、ティモク川の東岸にあり、その河口に近い。ビディンからほど近く、セルビアとの国境にも近い。町の名前は1560年のオスマン帝国の、朝税人によって、初めて見られる。その名前は、騎士を意味する、ブレクに、スラブ語一般で、 村を意味する設備語の、おぼをつけたものである。世俗の学校は1864年に、郵便局がこれに続く1879年に、関税局が1895年に作られた。公民館施設地たりしては1987年に作られた。ブレゴボ基礎自地帯には、その中心であるブレゴボをはじめ、以下の町村が存在している。 2009年7月30日閲覧、ありがとうございます。